マイの日本語ポッドキャスト。皆さんこんにちは。マイの日本語ポッドキャストへようこそ。マイです。皆さんお元気にしていますでしょうか？私はとっても元気です。そして最近とってもね、食欲があります。なんか最近日本のラーメンをすごく食べたくなることが多くって、でこの間旦那さんにネットで日本のカップラーメン買ってもらいました。はい、それで久しぶりにねラーメンを食べたんですけれども、もう本当に美味しくって、もう一瞬で食べちゃいました。で豚骨ラーメンだったんですけど、スープも本当に美味しかったので、しっかりとスープまで全部飲み干しちゃいましたね。はい。あの、ラーメンは海外のね、人たちからも人気ですし、あと私自身すごく好きな日本食の一つなんですよ。なので、いつかね、ポッドキャストでこのテーマやりたいなと思っていたんです。ですので、今日は日本のラーメン文化についてお話をしていきたいと思います。はい。で、ラーメンはですね、もともと中国から来た料理なんですけれども、日本に来て日本風に大きくアレンジされました。でも実はラーメンってそんなにね、歴史が長くないんですね。150年ほどです。はい。1880年代から始まったと言われています。それで1912年頃からレストランでラーメンが提供されたり、屋台ラーメンが徐々に広まったそうです。この屋台というのは、道や広場に出ている小さなお店のことを言います。基本的に食べ物や飲み物が売っています。そして屋台ラーメンというのは、ラーメンの食材や調理器具を積んで移動をしながら販売するラーメンの移動販売店のことです。で、1940年代から屋台ラーメンが本格的に広まっていきました。特に屋台ラーメンはお腹を空かせた労働者や庶民の間でとても人気がありました。安くて早くて美味しいからです。特に福岡では屋台で仕事終わりにラーメンを食べながら話すという文化が生まれて、夜の街の風景になりました。この文化は今でも続いていて、福岡のラーメンは日本でも特に有名です。そして1958年、日清食品から初のインスタントラーメン、日清チキンラーメンが発売されました。これによってラーメンという呼び方が全国的に広まりました。それ以前は中華そばなどいろいろな呼び方があったんですけれども、この日清チキンラーメンという商品が全国的に人気になったことで、ラーメンという呼び方が定着しました。このチキンラーメンを発明した人は、日清食品の創業者である安藤桃福さんです。安藤さんは自宅の裏庭に小屋を作って、その小屋でラーメンの研究をしていたそうです。そして、麺を長期保存するにはどうしたらいいんだろうって考えていた時に、キッチンで奥さんが揚げ物をしているのを見て、そこからヒントを得たそうです。お湯を注ぐとたった2分で食べられるチキンラーメンは、当時の常識では考えられない食品だったので、魔法のラーメンと呼ばれました。安藤さんはその後、1971年に世界初のカップ麺となる日清カップヌードルも発明しました。インスタントラーメンはただの新しい食べ物ではありませんでした。日本がどんどん成長して、人が都会に集まったことで街が大きくなり、そして一人暮らしの増加といった社会の変化を象徴する食べ物になりました。インスタントラーメンのおかげで食事の準備をする時間が短くなり、一人ですぐに食べられる食事という文化が広がり始めました。こうしてラーメンは日本の食文化を大きく変えました。そんなラーメンですが、実際に日本人はどのくらい食べているのでしょうか？うん、今でもラーメンの人気は変わりません。調査によると、日本人は月に約3回ラーメンを食べるそうです。すごいですよね。
はい。特に一人で食事をする人が一番好きな料理の1位がラーメンだと言われています。昔はラーメンといえば男性の食べ物っていうイメージがあったんですけれども、今では女性からも大人気です。どの町にも必ずラーメン屋さんがあって、どんなラーメンが好きなのっていうこういった会話もね、日本ではよくある会話です。皆さんが血液型とか出身を聞くような、そんな感覚ですね。はい。本当にラーメンにもいろんな種類があって、人によってね、それぞれ好みも違いますからね。じゃあどんな種類があるのかっていうと、スープの味によって大きく分けて4種類あります。醤油ラーメン、味噌ラーメン、豚骨ラーメン、塩ラーメン。この4種類です。まず一つ目が醤油ラーメンです。醤油ラーメンはあっさりした醤油ベースのスープで食べやすいのでね、初めてラーメンを食べる人にもおすすめです。あっさりっていうのは濃すぎずさっぱりしていてくどくない味のことを言います。麺のタイプは少し細めでまっすぐな麺を使われることが多いです。そして具材はチャーシュー、メンマ、ネギ、海苔などが入っています。そして二つ目は味噌ラーメンです。味噌ラーメンは味噌のコクがあって、そして濃厚なスープ、野菜も入っているので、味噌のコクや野菜を楽しみたい人におすすめです。コクっていうのは、味に深みや旨みがあって、しっかりと感じられることを言います。麺のタイプは太くて縮れている麺が多いです。そして具材はバター、コーン、もやし、チャーシューなどが入っています。3つ目は豚骨ラーメンです。豚骨ラーメンは、白く濁った濃厚なスープなので、こってりとした味が好きな方におすすめのラーメンです。こってりとは脂っこさや味の深みがあるしっかりとした味のことを言います。そして麺のタイプは細麺が多いです。具材はですね、キクラゲ、ネギ、チャーシュー、紅生姜などが入っています。豚骨ラーメンで有名なラーメンチェーン店一蘭は外国人観光客からも大人気ですね。そして4つ目は塩ラーメンです。塩ラーメンは透明でシンプルなスープです。なので、素材のね、味がしっかり楽しめるので、あっさりとした味が好きな方におすすめです。麺のタイプは少し細めでまっすぐな麺が多いです。そして具材は鶏肉、ネギ、メンマ、海苔などが入っています。スープの種類をご紹介しましたが、日本には地域ごとに独自のラーメンもあります。これをご当地ラーメンと言います。例えば、北海道の札幌ラーメンは味噌味で太めの縮れ麺。縮れ麺っていうのは、麺がね、縮れていることを言います。そして九州の博多ラーメンは豚骨スープで細麺。福島の喜多方ラーメンは醤油味で平打ち麺。平打ち麺っていうのは、平たくてね、少し幅が広い麺のことを言います。うん。そして、京都ラーメンは鶏ガラスープのあっさり系です。鶏ガラというのは鶏の骨のことです。こういったご当地ラーメンは地域の特徴や好みに合わせて作られています。でも日本にはスープの種類だけではなくて文化や個性で分類されるラーメンもあるんです。例えばご飯と一緒に食べる家系ラーメンや量がものすごく多い二郎系ラーメンなどがあります。家系ラーメンはどんなラーメンかって言いますと、まず発祥は横浜なんですけれども、豚骨醤油のスープに少し太めでまっすぐな麺が使われています。そして家系ラーメンはとにかくご飯との相性が抜群なんです。
で、味の濃さや油の量、麺の硬さなども自分好みに調整することができます。そして二郎系ラーメンはどんなラーメンかって言いますと、発祥は1968年、東京の三田にラーメン二郎というお店がオープンしました。このお店が二郎系ラーメンの元祖です。そしてこのラーメンの特徴は、麺がとっても太くて、たっぷりの野菜、たっぷりのニンニクが入っているというところです。そして量や注文方法が独特で、注文することをコールと言います。これは日本のラーメン文化の一つとして有名です。ラーメンの中に、もともと野菜とニンニクは入っているんですけれども、もっと量を増やしたいときは、野菜、ニンニク、マシマシでっていう頼み方をします。このマシマシでっていうのがどんな意味かって言いますと、もっと、量を多くしてくださいっていう意味になります。なので、野菜だけ多くしてもらいたい場合は、野菜マシマシで。ニンニクだけ多くしてもらいたい場合は、ニンニクマシマシでというね、こういった注文をします。面白いですよね。で、ちょっと注意なのが、二郎系ラーメンって本当に量が多いんですよ。なので、量が多いのと、あとコール、注文方法も独特なので、初心者の方はちょっと注意した方がいいかなと思います。ちなみに私も一度もまだ行ったことがありません。あと、熱狂的なラーメン二郎ファンのことをジロリアンと言います。ジロリアンはラーメン二郎のボリューム満点のラーメンはもちろん、お店ごとの個性、ラーメン二郎って店舗がたくさんあるので、それぞれちょっと店によって違うんですよね。なので、そういった個性だったりとか、あとは独特の注文方法であるコールを楽しむためにね、熱心に通うっていう方が多いです。このような家系ラーメンや二郎系ラーメンも日本ならではの文化の一つなんですけれども、さらに日本ではラーメンの食べ方自体にも独自の習慣があります。例えばラーメンを食べ終わった後、人によっては替え玉を注文してまた麺を楽しむ人もいれば、ご飯を注文して余ったスープにね、こうご飯を入れて食べる人もいます。で、替え玉が何かっていうと、追加で麺を注文することを言います。スープが残っている状態で、こう店員さんにね、すいません、替え玉お願いしますって言うと、店員さんが麺だけ持ってきてくれます。それを余ったスープに入れて食べるんですね。はい。で、料金はお店によっては無料のところもあれば、有料だとだいたい100円とか200円ぐらいが一般的かなと思います。あとは国によっては、こう麺料理を食べるときに音を立てて食べたらダメですっていうね、国もあると思うんですけれども、日本ではラーメンやそばなどの麺料理を食べるとき、音を立ててすすることはマナー違反ではありません。すするというのは、麺やスープを音を立てて口に入れることを言います。日本ではむしろ音を立てて食べることによって美味しそうに見えるんですね。なので、こうやって音を立ててすすって食べると、相手に美味しそうに食べているっていうことを伝えられるっていう考え方もあるんです。この日本の文化は海外の人にとって驚くことも多いと思うんですけれども、これは日本独自の食べ方の一つなんです。私、20代前半ぐらいの時、すごくラーメンにハマっていた時期がありまして、その時、ラーメン好きのお友達と一緒に、こう、1日ラーメン巡りっていうのをね、やったことがあるんです。それで、東京のいくつかの店舗にこうやって回って、1日3杯ぐらいだったかな、食べました。はい。で、その時、醤油、豚骨、塩ラーメン、を食べたんですけれども、本当に美味しくてね、しかも楽しかったです。でも、こう東京のね、店舗をこう回るので、やっぱり
距離があるので結構大変だったんですよ。うん。なんですけども、そんなに回らなくても、一度にいろんなラーメンを楽しめる場所がね、あるんです。それが、横浜にある新横浜ラーメン博物館というところです。新横浜ラーメン博物館はいろいろな地域のラーメンを一度に楽しめるテーマパークになっています。で、一杯の量が少なめなので、いろんなお店のラーメンをね、食べ比べできるっていうのが嬉しいポイントです。うん。で、その他にもラーメンの歴史や展示などもあるので、ラーメン文化についても学ぶことができます。ですので、ラーメン好きの方はぜひ一度行ってみてくださいね。はい、本日はですね、日本のラーメン文化についてお話をしていきましたが、いかがだったでしょうか？皆さんはどんなラーメンがお好きですか？もしよかったらコメントで教えてくださいね。はい、それでは本日も最後まで聞いてくださってどうもありがとうございました。また次のポッドキャストでお会いしましょう。バイバーイ。